お待たせしました。ご乗車ありがとうございます。17時17分発普通列車徳島行きです。宗谷コンピア前境界前路順に各駅に停まります。池の谷17時34分、終点徳島は17時53分、徳島5時53分の到着です。列車2両全車禁煙で、車内の携帯電話の通話ご遠慮ください。ご協力お願いいたします。当列車中ほどにございます。岩無屋です。